令和4年3月27日、本日は日曜日です。日曜日は15時30分から行っております。登竜門カップ、スタートいたします。まず予選第1ラウンド A 組、出走ドライバーは、片山選手、増瀬選手、水越選手、高橋ですね。はい、横1列スターティングリードお並びください。 A グループはナローツーリングクラス車両で争われます。はい、スターティングマーシャルありがとうございます。では参ります。登竜門カップ予選第1ラウンド A グループ3分回周回です。スタートです。スタート10秒前。今週のレイアウトは今日商工試験発表の、レイアウト C を、共造反転しまして、計測ラインを、2枚にしてます。落ち着いて、ラッキーラッキー、この幸運を生かしていきましょう。さあ、トップ抜けてきたのはグリーンのマシン R35GTR ですね。ボンネットルーフが赤いマシンが片山選手トップ、日産 GTR でトップ走行、2番手走行はトヨタ GR スープラ、マセ選手カストロールカラー白いマシンですね。3番手に白抹茶の高橋選手、こちら日産 GTR R33GTR、 そして4番手にイエロー黒のマシンが水越選手スープラ、くしくも GTR VS スープラですね。ちょっと年式的にはスープラの方がだいぶ有利な感じですけど、さあしかし抜けてるのはR35GTR 片山選手、2番手マセ選手、3番手水越選手、4番手高橋選手。レースは残り2分です。残り2分。さあ序盤の1分が経過いたしました。トップカズちゃんグリーンのマシン、2番手マセ選手白いマシン、1位2位の距離がこの周回で 2.3 秒差、2位マセ、3位水越、2位3位が 1.3 秒差、3番手水越、4番手高橋が 0.9 秒差となっております。さあ中盤残り折り返し戦です。残り1分30秒、3分間周回レース半分が経過いたしました。登竜門カップ予選第1ラウンド A グループ、さあ中盤各社距離の悪レース展開となりました。トップグリーンに赤いルーフとボンネット GTR のカズちゃん、2番手スープラカストロールスープラのマセ選手、さあ水越選手がじりじりと2位3位距離詰めてきているか、前マセ選手との距離先ほどは1秒半ありましたが、この周回で 1.1 秒差、レースは残り1分です。残り1分。さあ対して4番手高橋選手は少し遅れたか、 2.3 秒後方。さあ1分切りまして残りは45秒です。予選第1ラウンド A グループ、 A グループはナローツーリングクラス車両で争われております。さあ近くなってきたのは2番マセ、3番水越、1秒切って 0.9 秒差、残りは30秒です。残り30秒。さあ水越終盤猛追、残り30秒、2位3位が一気に 0.4 秒差。さあいやーマセ選手ミス。さあこれで2番手入れ替わり、水越選手が2番手に浮上、3番手マセ、4番手高橋、その間にトップ片山選手が悠々と逃げております。残り10秒です。残り10秒。登竜門カップ予選第1ラウンド A グループ、さあ間もなく3分経過、カズちゃんがもう1周入れるか、ゴール、カズちゃんゴール、17ラップ3分0011でゴールです。あとコンマ11。レース続行中、レース続行中。はい、前者ゴールです。ゴールカズちゃんでした。とはいえ前者17ラップはマークしております。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ではぼちぼちご準備されてください。続いて予選 B グループは出走ドライバー水越選手、高橋選手、山室選手、鴨選手、ちょっと連投の方もおられますから落ち着いてご準備してくださいね。操縦台くじ引きでお決めいただきましたらウォーミングアップランご走行ください。プロ連投の方はプロポのモデルね、間違いないようにされてくださいね。はい、続きまして登竜門カップ予選第1ラウンド B グループ、B グループ C グループが、4台4台 の、どちらもノービスクラス車両で、走行で、予選は合同集計ですので、
この8台で再び決勝は、組み分けとなります。4台ずつの組み分けとなります。はい、よろしいですか。では横1列スターティングルートをお並びください。さあ続いて B グループ、C グループはノービスクラッシャー寮で争われます。はい、スターティングマーシャルありがとうございます。では参ります。登竜門カップ予選第1ラウンド B グループ3分間周回レーススタートです。10秒前。さっきはナローで17でしたので18ラップはノービス車両でしたら入りそうですね。さあスタートしました。さあちょっと2位か暮らし方3台。さあその間にトップ水越が抜けてきた。2番手高志、3番手山室、4番手カモ。さあトップ水越選手は現在手前バックトップ、そして後半セクション白黒蛍光イエローのマシンマクラーレン 12C でしょうか。そして2番手争いが激しいか、高橋 VS 山室、2位3が近い。さあ白いマシンが高橋選手2番手、そのすぐ後ろ黄色白のマシンが山室選手、4番手に赤白のマシンが鴨選手。さあレースの方は間もなく序盤の1分が経過しようというところです。登竜門カップ予選第1ラウンド B グループ。さあ2位争いが熾烈なバトルとなっている。残り2分。さあレースは残り2分です。1分経過。トップ水越、2番手高橋。その差が 3.6 秒ですね。高橋山村はほぼテールツーノーズの 0.4 秒差。鴨選手もまだまだチャンスはある2.3秒後方。レースの方は残り1分40秒です。残り1分40秒。さあトップ水越選手が序盤からいいレース展開。このまま行けば好タイムが期待できそうだ。そして2番手争いは打って変わってテールツーノーズの熾烈なバトル。2番白いマシンが2番手走行高橋、後ろのイエロー白が山室。さあレースの方は残り1分10秒です。残り1分10秒。さあとはいえもう全体的に序盤から流れるレース展開ですので、これ4車それぞれこう自分なりのタイムは期待できますね。残り60秒。レースは残り1分です。残り1分。さあトップ水越選手が非常にいいペース。2番手との距離は 5.3 秒まで広げた。2位3も決してミスなく走ってるんですが、トップの水越選手のペースが非常に速い。レースの残り時間は30秒。残り30秒です。残り30秒。さあ2位争い、なかなか熾烈なバトル。レース残り15秒。ラスト2位争いは2周というところでしょうか。さあトップ水越選手ももう1周は入るでしょう。残り10秒。おっと、さあ通ったファイナルラップだ。入った。さあ各社ファイナルラップ。タイムアップ。うまい、お互いうまかったですね。ゴール。はい、ゴール。全車ゴールです。トップは水越選手、唯一1周多い19ラップ3分6秒76。絶好調ですね。トップゴールは水越選手でした。はい、では続きまして予選 C グループご準備の方お願いいたします。では続きまして予選第1ラウンド C グループ出走ドライバーは今村選手、堀田選手、チャン君選手、塩坂選手。ああ、まだ直すんやったら直してください。スタート前やったらどうにかなりますんで、全然落ち着いて直してくださいね。全然大丈夫ですよ。待ちますんで。レースはね、もうトラブルがつきものですんで、落ち着いただけレースではアドバンテージになりますんで。大丈夫そうですか。大丈夫ですか。いけます。大丈夫です。はい、はい、では横1列スターティングリードを並びください。
はい、スターティングマーシャル、ありがとうございます。では参ります。登竜門カップ予選第1ラウンド C グループ3分間周回です。スタートです。スタート10秒前。先ほど B のトップボールは19ラップ出ましたからね。これなかなか好タイム。さあスタートしました。登竜門カップ予選第1ラウンド C グループ、 C グループもノービスクラッシャー寮で争われます。とはさくらしわたが落ち着いて、さあトップ抜けてきたのは蛍光オレンジのマシン、チャンポン選手。2番手白赤、塩坂選手、その後ろ白いマシンが今もっと、さあトップミスがあったか。これで2番手、ああそうトップ入れ方。さあこれで白赤のマシンは塩坂選手トップ。さあこれでチャンクは一気にこう4番手まで交代。下がって2番手堀田、3番手今村、4番手チャンク。さあ落ち着いていきましょう。レースはまだまだ残り時間2分15秒、レースタイム残っている。トップ塩坂、2番手これで今村、3番手堀田、4番手チャンク。さあ中盤に入って残り2分です。残り2分。さあ序盤の1分が経過いたしました。今度は1位2位が近い。白赤のマシン前塩坂、後ろ白が今村。レースは残り1分50秒です。残り1分50秒。さあレース中盤に入ってトップ争いが一番近い、 0.2 秒差。そして3番手は白青堀田、4番手蛍光オレンジチャン君。さあ残り時間1分30秒です。残り1分30秒。さあ1位2位が再びテルズノーズ、前塩坂、後ろ今村。ストレート2台がトップ争い。そして3番手堀田、4番手チャン君、ここも1秒差近くなってきた。残り時間は1分10秒です。レース残り時間1分10秒。さあ1位2位がテルツノーズ、おっと最終で勝った。大丈夫です、大丈夫、落ち着いていきましょう。別にこれ抜かれても何も負けとかないですから、自分がぶつかることが負けなんで。残り50秒です。残り50秒。予選はもうしんどかったら生かした方がいい。さあトップ今村、2番手塩坂、3番手堀田、4番手チャン君のレースオーダー。残り40秒です。残り40秒。さあそれぞれ距離の悪霊戦会になりました。トップ今村が現在ストレートから1コーナーに入ってくる白いマシン、おっと。さあ3番4番同じタイミングでミスが出たが、さあこれは譲ったか。2番手塩坂もいいところ、後方 3.0 秒。3番手さあ再び堀田、4番手チャン君。レース残り時間は12秒です。残り12秒。さあ残り12秒。トップ今村がいいペースが出ている。予想周回も18ラップが点灯している。残り時間はここでタイムアップ3分経過。まずはチャン君ゴール、塩坂選手ゴール、レース続行中です。レース続行中。ゴールゴール、電車ゴールです。トップゴール今村選手、18ラップ3分9秒36。さあ BC のこれで集計が出まして、はい、まあぼちぼちご準備くださいね。D グループは本日一番人気の GP6 クラスですんで、くじ引き7本でやってくださいね。くじ引き7本でお願いします。では続きまして GP6 クラスで争われます予選 D グループ、まもなくスタートとなります。はい、では操縦台1から4にしましょうか。操縦台1から4の方前列グリッド、5、6、7の方後列グリッドです。はい、続きまして登竜門カップ予選第1ラウンド D グループ。D グループは GP6 クラッシャー寮で争われます。はい、スターティングマーシャルありがとうございます。では3分間周回です。スタートです。スタート10秒前。さあスタートしました。
なんとか生き残ってる。とりあえずこけんと。あーっと。さあとにかくこけへんかったら僕らは見てるから。こけたら舌打ちしながら起こしに行くから。さあトップ高橋、2番手ちゃんくん、3番手水越がこけた、戻った。さあ謎のポジションキープ、3番手水越、4番手堀田、5番手カズちゃん、6番手鴨選手、7番手塩坂選手。お、流れましたよ。そうそう、もうこのまま。ああ起きた起きた起きた。さあトップ高橋、2番手水越、3番手チャン君、4番手カズちゃん、5番手カモ選手、6番手堀田選手、7番手塩坂選手。残り2分。さあ残り2分です。1分経過。さあ残り1分40秒。トップは依然高橋、2番手水越、3番手片山、水越片山、片山ミスター。さあチャン君も、いや、さあ片山選手後ろ 1.1 秒、堀田選手が迫って2秒、塩坂選手が6番手7番手鴨選手。さあ残り時間1分15秒です。残り1分15秒。トップ高橋選手が白抹茶のツートンカラー、現在後半セクションですね。さあトップ高橋選手、計測ラインのストレート、トップ高橋選手、蛍光イエロー黒のマシン、水越選手が2番手、3番手片山選手がグリーンのマシン、4番手チャン君がシルバー黒、5番手、堀田選手は白青、6番手白赤堀田選手、7番手ああこけた、7番手赤白が、鴨選手と。これでチャン君が6番手まで交代。残り時間は30秒です。残り30秒。高橋選手がいいですね。現在1コーナーに入っていく、白抹茶グリーンのツートンカラー R33GTRリード、レースを終始リードしております。2番手水越選手がその後方 3.2 秒差。さあ残り10秒です。残り10秒。さあなんだかんだで全体的に流れるレース展開となりました。予選第1ラウンド D グループタイムアップ、ゴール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 、レース速攻中、レース速攻中、ゴールゴール、まだレース中ですよ。はい、電車ゴールです。トップゴール高橋選手、16ラップ3分8秒21。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。では D の、集計も出ますかね。はい、では、インターバル5分間です。5分後予選第2ラウンド行います。一応 A と B プラス C、D のリザルトプリントアウトを出します。はい、では間もなく定刻ですので、予選第2ラウンドご準備ください。登竜門カップ、続きまして予選第2ラウンド A グループ、出走ドライバーは片山選手、水越選手、増瀬選手、高橋選手、以上4台走行です。ナローツーリングクラス車両で争われます。はい、インターバル終了。では操縦台くじ引きでお決めいただきましょう。ウォーミングアップランご走行ください。はい、スターティングマーシャルありがとうございます。では参ります。登竜門カップ予選第2ラウンド A グループ3分間周回レーススタートです。さあ A グループは先ほどトップゴールカズちゃんが惜しくも18届かずの17分3分フラットでした。予選第2ラウンドはどういったーと、さあカズちゃん転倒、どういったタイム周回が出るんでしょうか。さあトップマセ、2番手水越、3番手高橋、4番手片山。そうさ、2番手クラッシュがあったか、残った残った、そう残していきましょう。
そう、残していったらいい。大丈夫、もう 残れば OK。 さあ、いいですね。トップ、マセ、2番手、高橋、3番手、水越、4番手、片山。さあ、1、2、3、4、いい感じで流れております。トップ走る白地にカストロールカラーがマセ選手、後方白抹茶グリーン高橋選手、3番手蛍光イエロー黒水越、グリーン赤がカズちゃん。さあ2、3、4が三つどもえ近い。さあその間にトップマセ逃げたいところ。さあ2、3、4が近いぞ。あーちゃー、やっちゃった。こけるぐらいなら生かしちゃええのに。さあこれで高橋選手は最後尾に交代、変わって2番手に水越選手、3番手カズちゃん。レースは折り返し線を過ぎまして残り1分30秒です。残り1分30秒。あー1コーナー転倒、走ってる車優先ね。はい、ナイスマーシャルですね。完璧ですね。安全な場所に車を振っていただきまして、さあやってもうた。さあトップマセ、2番手高橋、いや2番手水越ね、3番手カズちゃん、4番手高橋。レースは残り間もなく1分となります。残り1分です。残り1分。残り60秒。さあ残り1分、トップマセ、このまま逃げ切りたいところ。ペースで言うと1回目のカズちゃんとほぼ同等のペースか。さあ2番手争いが激しい、水越 VS カズ。蛍光イエロー黒のマシンが2番手水越選手。さあカズちゃん、今こけたのが3番手カズちゃん。さあこれで水越選手楽になった。2番手、3番手カズちゃん、4番手高橋選手。レースは残り30秒。さあラスト30秒、マセ選手トップ逃げ切れるか。2番手 水越が猛追、後方1秒というところ。レースあっと水越まだまだ残り。さあファイナルラップ。危ない危ない。もったいね、それはもったいない。さあここで3分経過、タイムアップ。ゴール。はい、選手はゴールです。トップからマセ選手、17ラップ3分2秒27。さあなかなか激しいレースとなりましたが、続いて登竜門カップ予選第2ラウンド B グループ、出走ドライバーは水越選手、高橋選手、山室選手、鴨選手。操縦台くじ引きにてお決めいただきましたらウォーミングアップランご走行ください。B グループ C グループはノービスクラス車両で争われます。ノービスクラス車両はブラシレスモーターの場合は 5600kV の青モーターと、ギアレシオフィニオンが 6T と、RWD であればノーマルモーターの、フィニオン 7T まで OK というレギュレーションです。その他、まあ、ほぼほぼどんなボディでも、大体 OK ですね。ノービスクラスの場合はタイヤなどの制約も基本的にはありません。3番エントリー、4番エントリー、先ほど BC 合同のトップゴールは、水越選手が19ラップ唯一マークしましたね。18ラップはね、入れたいところでしょうが、各社ターゲットタイムは水越選手19ラップ3分6秒です。大丈夫、モデル間違えてませんか。プロポのモデル大丈夫です。でも走りは大丈夫じゃなかった。はい、いいですか。はい、横一列スターティングリードお並びください。まあ、せめて1回目と一緒にしてくださいね、前後ろ。はい、 OK です。スターティングマーシャルありがとうございます。では参ります。登竜門カップ予選第2ラウンド B グループ3分間周回です。スタートです。10秒前。さあ B グループはノービスクラッシュ車両で争われます。さあ間もなくスタート、フライングにご注意ください。さあスタートしました。さあオープニングラップ、スタート直後の攻防、
よう今のですくい上げるんだ、そんな。さあ、トップ水越、2番手山本、3番手高橋、4番手かも。さあ、いいですよ、流れましたよ。このままキープしていきましょう。おっと、さあトップ水だった。さあこれで5位2番手に戻って、あーしかし、あ、なぜか1台こけている、なぜかこけている。さあこれでトップは高橋、2番手山室、3番手かも、4番手水越。さあ痛恨の転倒を喫してしまった水越選手。まあ水越さんはね、もう1回目タイム残ってますからね、何やったらもう他の車の邪魔をしたらポール確定ですわ。さあトップ高橋、白いマシン、そうはさせまじと予想周回19ラップが点灯している白いマシンがトップ高橋、2番手その後ろ赤白のマシン鴨選手、 1.1 秒後方、この周回で 1.2 秒後方ですね。3番手山本選手がその後ろ 1.3 秒。さあ水越が猛追の 1.1 秒。さあこれはまだまだレースわからない中盤、レースは残り1分35秒、半分以上レースタイムは残っている。3分間周回率まもなく折り返し点の1分30秒です。さあここで半分が経過いたしまして、トップ高橋、2番手加茂、3番手山室、4番手水越。さあ各社非常にいいペース、おっとちょっと引っかかったか。さあトップだけと言わず、いやトップが今ペース落ちたか。さあ19入るか、あー加茂通行のクラッシュ、さあ刺さった。さあ重くそ刺さって山村が4番手に交代、これでトップ高橋が美味しい展開、2位との距離は余裕ができた。レースは残り1分です、残り1分。さあ2番手、さあ生かしたか、これで2番手まで水越ポジションを回復した。3番手加茂、4番手山村、レースは残り45秒です。さあ1位2位の距離がそれほど広がっていない、白いマシンがトップ高橋、2番手蛍光イエロー白のマシンが水越、後方 1.4 秒差。その後ろ赤字に白いラインの入ったマシンが鴨選手、3番手 0.8 秒後方、4番手イエロー白松田 787B の山村選手、残りは30秒切りまして、残り20秒ですね、レーザー残り20秒。あっと、さあ高橋水越現在ストレート1コーナー2コーナーに入っていく。さあ鴨もまだまだ食らいついている。レーザー残り10秒のコール、ファイナルラップ。さあ上位3台ファイナルラップだ。さあ間もなく3分経過、タイムアップ、ゴールゴールゴール、熱かったですね。レース続行中、レース続行、まだやれ、山室君ゴールしてへんで、誰もゴールなんて言うてない、山室君には。はい、全車ゴールです。トップゴールは高橋選手、18ラップ3分1秒69。さあこれで AB の2回目集計入りまして、高橋選手は暫定2位に入りましたね。さあ依然水越選手が唯一19ラップをマークしております、暫定ポール。はい、では続きまして C グループ、操縦台くじ引きにてお決めいただきましたらウォーミングアップ欄ご走行ください。 C グループ出走ドライバーは今村選手、堀田選手、チャン君選手、塩坂選手。はい、プロポのモデル間違えてませんか。 GP6 と連投の方、プロポのモデルを間違えないようにお気をつけください。さあ続きましてノービスクラス車両で争われます C グループ、ね、予選第2ラウンド C グループ間もなくスタートです。はい、横一列スターティングリッド並びください。はい、スターティングマーシャル、ありがとうございます。では参ります、登竜門カップ予選第2ラウンド C グループ3分間周回です、スタートです。スタート10秒前。さあスタートしました。さあちょっとヒヤリとしましたが、なんとか転倒はなく、オープニングラップ4台が帰ってきた。トップ今村、2番手塩坂、3番手チャン君、4番手ホタ、あっとクラッシュだった。さあ落ち着いて、
まずは単独ミスはね、なくしていきましょう。さあ、トップ今村、白いマシンが序盤から抜けてるレース展開になった。2番手白赤塩坂、3番手白青堀田、4番手蛍光イエロー、蛍光オレンジ白がチャン君。さあ、レースは序盤の45秒が経過いたしました。残り2分15秒。さあ、2、3、4が近いぞ。塩坂、さあこれでチャン君、堀田の順。さあ、その間にトップ今村が逃げる。残り2分。さあ、レースは残り2分です。1分経過いたしました。おーっと、さあチャン君が鮮やかに前をパスして2番手に浮上。3番手塩坂、4番手堀田。おっと、落ち着いて。さあ、トップ今村、白いマシン、現在後半セクションから最終計測ライン、ストレートの白いマシンがトップ今村選手。2番手チャン君が蛍光オレンジ色のマシン、現在ストレート。1位2位の距離は 5.6 秒まで広がった。2番手チャン君、3番手塩坂が 2.2 秒、3番手塩坂、4番手堀田が 5.2 秒と。レースは残り1分10秒です。さあ、折り返し点は過ぎております。終盤残り1分となる。残り1分間もなく5秒。さあ、トップ今村が非常に落ち着いたペース、マシンコントロールしておりますね。さあ、危ういシーンも落ち着いた減速と加速を繰り返しております。さあ、残り時間は45秒です。1分切りまして残り45秒。さあ、トップ今村、2番手チャン君、3番手塩坂、4番手堀田。お、塩坂堀田、さあここが2秒切って 1.9 秒差か。さあ、残り30秒。さあ、ちょっとラップマーカー入り乱れておりますが、ドイツ周回は白赤が塩坂3番手、その後ろ青白が堀田4番手と。さあ、残り時間15秒です。残り15秒。さあ、トップ今村は非常にいいペースだ。さあ、このままいけば上位4打入るか入らないかギリギリのところ。さあ、間もなく入った。さあ、これで今村19入った。さあ、これは非常にいいペースも見て入った。ゴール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 入ってんじゃん。これでトップゴールは今村選手、19ラップマークしました。3分9秒71で予選2位獲得ですね。素晴らしい、ナイスランでした。さあ、これで BC が集計出まして、では続きまして予選第2ラウンド D グループ、ご準備の方お願いいたします。 D グループは GP6 クラッシャー寮で争われます。くじ引き7本でお願いします。7番の方は7、8どちらでもお好きな方にお立ちください。はい、では GP6 クラスの、予選 D グループ操縦台くじ引きにてお決めいただきましたらウォーミングアップランご走行ください。出走ドライバーは鴨選手、堀田選手、チャン君選手、塩坂選手、片山選手、水越選手、高橋選手。先ほど予選1回目の暫定ポールタイムは、高橋選手が16ラップの3分8秒をマークしております。はい、プロポのモデルお間違いのないようにお気をつけくださいね。本日は、2クラス連投の方も多いので、プロポのモデルね、違うクラスの車両、違う車種のプロポのモデルで走らないようにお気をつけください。はい、いいですか。ではくじ引き、今度は567にしましょうか。はい、ラッキー3台567前です。さっきも前あったっていう人はさらに幸運が続いてます。567の人前、まあ言うてね、もうスターティングリードなんか別に決勝全員で一緒に走るんで、どこだって一緒ですわ。はい、スタートマーシャルありがとうございます。では参ります。トーリーモンカップ予選第2ラウンド D グループ3分間周回レーススタートです。10秒前。さあ、スタートしました。いいスチオート。さあ、全員起きた、起きたら OK。
ちょっと水越さん大丈夫てかプロポのモデル間違えてるやろさあトップはグリーンのマシンがカズちゃんですね。トップカズちゃん現在1コーナーに入っていく単独トップグリーンのマシン。2番手は塩坂白赤のマシン。3番手そのすぐ後ろ白抹茶高橋、4番手赤地に白ラインがカモ。5番手シルバー黒ちゃんくん。6番手蛍光イエロー黒水越。7番手あーいっと最弱点とか出ている。さあこれでポジション入れ替わりがあった模様。トップカズちゃん、2番手高橋、3番手塩坂、4番手、これで水越やね。5番手カモ、6番手堀田、7番手チャンク。さあ残り2分です。レースは残り2分。さあトップ単独グリーンのマシン片山選手、2番手高橋選手は後方 3.1 秒、3番手塩坂選手はその後ろ 2.6 秒、4番手カモ、5番手水越、小場テルツノズが 0.6 秒差、堀田選手 1.2 秒後方6番手、7番手チャンクが 2.8 秒。レースは残り1分30秒折り返し点です。おっとさあこれで水越が4番手に浮上、5番手堀田、6番手カモ、7番手チャンコン。レース残り時間1分20秒です。残り1分20秒。さあトップカズ、2番手高橋はこれで距離が大きく空いているということは高橋塩坂が近づいた 1.8 秒。しかし塩坂水越が最終でクラッシュ、チャンコンも引っかかって、さあまだまだ高橋選手もこれで余裕ができた。さあトップカズちゃんが大逃げ状態ですね。さあボディ外れてるのは塩坂か。もう行き切りましょう。残り50秒残り50秒。まあボディ外れて走る練習ですわ。さあこれで塩坂鴨川テルツノズ赤白のマシン同士の3番手4番手争い、じゃあねもう生かした方がいいですよね。さあ残り30秒残りたすげえ抜けた思ったのにお前さあこれでカモ、塩坂、堀田、水越、ちゃんくんやわ、おもろいな。そこ残り15秒、トップ片山、2番手高橋が逃げております。さあカモ、塩坂、堀田、水越、ちゃんくん、残り10秒。さあ間もなくタイムアップ、もう一周はタイムアップ。カモ、塩坂、堀田、高橋、ちゃんくん、水越ゴール、レース走行中。はい、全車ゴールでーす。なんかとにかく楽しそうですよねミニッツのレースが楽しそうで良かったです。さあ以上にて、予選工程全工程終了です。はい、集計結果が出ます。さあ D グループも予選順位で揃いまして、はい、では予選結果出ましたので BC も決勝組み分け再度ですね、再び行います。ではインターバル5分後次は決勝レースです。予選第2ラウンド終了です。はい、続きまして登竜門カップ決勝レース参ります。はい、A グループは適当にやってください。でもあの普通ピットロードピッて走ったらもうモデル間違えてるか追ってるか分かるんですけどね、基本的にはレース終わった後にあモデル間違えたとか。はい、じゃあスターティングリッド、予選ポールポジションが、カズちゃんですね。3番グリッド、3番グリッドからね、3番グリッドカズちゃん、4番グリッド予選2位マセ選手、5番グリッド予選3位水越選手、6番グリッド予選4位高橋選手。以上4台スターティングリッドにおつください。はい、スターティングマーシャルありがとうございます。では参ります。登竜門カップ決勝 A グループスタートです。スタート10秒前、それは1分後に分かります。
さあスタートしました、トーリモカップ決勝 A グループ。さあトップカズちゃん、2番手マセ選手、3番手水越選手、4番手高橋選手。おっとさあ水越はクラッシュ、これで4番手に交代。さあ勝手高橋選手は3番手に浮上。さあトップカズちゃん、2番手マセ選手。レースは新、決勝レースは真剣勝負ですから、やるかやられるか、刺すか刺されるかですから。さあトップカズちゃん踏ん張っております。グリーンのマシンがトップカズちゃん、2番手マセ選手、白地にカストロールから3番手高橋選手、4番手ミコ選手。さあレースは残り5分です。6分レース、あっと、さあ2番手マセミスがあった最終コーナー、これで後方高橋が寄ってきた。さあカズちゃんがこれで少し楽になったか。2番手マセ選手との距離は 1.9 秒、3番手高橋選手は 0.3 秒後方、 1.5 秒後方に4番手水越選手。レースは残り4分30秒です。ですので今日は ABC が全部6分レースね。まあ、BC は車両的にはね、ナローより速いんで、この A グループの周回よりも、多く回りたいところですね、同じ6分ですね。さあ、トップはカズちゃん、これで2位との距離、2秒以上離してるか。さあ、現在1コーナーに入っていくグリーンのマシンがトップカズちゃん、2番手、マセ選手は 2.2 秒後方、3番手にこれで水越選手が 1.2 秒後方、4番手、高橋選手がその後ろ 0.8 秒と。レースは残り4分です。2分経過、さあ3分の1がレースタイム経過いたしました。トップカズちゃん今んとここけてない、さあ踏ん張っております。2番手マセ選手が 2.2 秒変わらず、3番手水越、4番手高橋、さあここが近い熾烈なバトルとなっている 0.4 秒差。さあ3番4番水越高橋、さあ一瞬ひらりとしましたが、さあキープ、残り3分30秒で、おっと、さあ2番手マセがクラッシュ型、これで2、3、4の三つどもえのバトルとなるか。さあその間にトップカズちゃんがリードを奪う。2番手マセ、3番手水越、4番手高橋。レースは残り3分15秒です。さあ間もなく6分間周回レース折り返し1年というところ。さあ3分経過いたします。トップカズちゃん、2番手マセ、3番あーっと水越がふわりと1コーナー片輪で転倒してしまった。これで再び4番手に交代。さあ変わって3番手は高橋浮上、さあマセがリードを奪う。トップはカズちゃん、アドバンテージ2位との距離がさあ 3.6 秒、さあじりじりとアドバンテージを増やしていっております。トップカズちゃん、グリーンのマシン現在ストレートから1コーナーに入っていくマシン、2番手マセ選手が後方 3.8 秒、3番手高橋が白抹茶のツートンから、距離は 1.4 秒ですね。3番手高橋、4番手蛍光イエロー水越がこれ1、あーっと高橋痛恨の転倒。さあこれで大きく後退、レースは残り2分15秒です。はい、ナイスマーシャルです。さあ残りは間もなく2分というところですね。トップカズちゃん、2番手マセ選手がこの周回で、いやミスター、さあ 4.9 秒5秒差。さあ水越が迫ってきている、逆に。さあマセの後ろ水越がこれで1秒というところでしょうか。さあ高橋はこけまくってる。残り1分45、トップカズちゃん、2番手マセ、3番手水越。さあマセが少しボールにヒット、これで水越テール2の 0.3 秒差、レースは残り1分30秒です。さあ3番4番マセ VS 水越、あっと水越ミス。さあ残り1分20秒、今誰か急ブレーキ踏んだ今。さあさあトップカズちゃんもこれでもう楽々、まああのカズちゃんがこけてもみんなゆっくり起こしにいったらいいからね。さあ残りは間もなく1分です。残り1分。さあトップカズちゃん、2番手マセ、3番手水越、4番手高橋、
注目は現在ストレートの2台マセ VS 水越の2番3番争い。さあこの週で1秒というところ、レースは残り45秒です。さあ2位3位現在ストレートの2台が1秒切って 0.7 秒差。さあ残りは間もなく30秒、ラスト3周というところ、残り30秒のコール。さあ2位3位再び三度テールとノズだ。さあ残り20秒残し、うわっ止めた。さあまだまだファイナルラップやね。さあ残り10秒、おそらくファイナルラップ。マセ水越2位3位、さあラインがなかった。マセ守りきった2位でゴール。水越ナイスファイト。さあゴールゴール、レース続行中。高橋で全勝ゴールでーす。決勝 A グループトップゴールは片山選手、2位マセ選手、3位水越選手でした。いやなかなか見せ場あって面白かったですよ。さあお疲れ様でした、では続きまして決勝 B グループへ参ります。はい、決勝 B グループ出走ドライバーは、鴨選手、チャン君選手、塩坂選手、堀田選手、じゃあ逆順でいきましょうか。はい、堀田さんから操縦台を選びください。はい、次塩坂さんどうぞ。はい、次チャン君どうぞ。はい、次鴨選手、まあ、4人ですからね、まあ、大体ええとこ使ってますんで。はい、では操縦台お決めいただきますが、ウォーミングアップランご走行ください。はい、いいですか。では、3番グリッドからです。3番グリッド鴨選手、4番グリッドチャン君選手、5番グリッド塩坂選手、6番グリッド堀田選手。以上4台スターティンググリッドにお付きください。B グループ、C グループも決勝は6分間レースです。レースタイムは6分です。はい、それではスタートです。登竜門カップ決勝 B グループ6分間周回レース、まもなくスタートです。フライングにご注意ください。さあスタートしました。おお、今の素晴らしかったですね。あとしかしクラッシュ。さあトップ塩坂、おっと、さあ2コーナーの攻防。さあ2番手堀田、3番手チャンク、4番手カモ。さあトップ塩坂、白地に赤い模様が入ったマシン。さあ後方青白のマシン、堀田選手がプレッシャーをかける 0.4 秒差。3番手には蛍光レンジのマシン、あっと、さあトップループが絡んだ。さあこれでトップ入れ替わって堀田、そしてチャン君が猛追。さあ一気にトップに立った。いやしかしさあ堀田も粘る。おおさあこれでチャン君トップ、2番手カモ、3番手堀田、4番手塩坂。さあレースタイムは残り5分です。1分経過。さあ序盤の1分、なかなかの激しいバトルでしたが、さあ少し隊列が落ち着いて、蛍光レンジのマシントップチャン君、その後ろ赤白のマシンがカモ。いやチャン君ミス。さあこれでカモがトップに立った。さあカモトップ、2番手チャン君が後方 1.1 秒、3番手堀田、4番手塩坂、再びテールズノーズの 0.5 秒差。さあレースの方は残り4分30秒です。残り4分30秒。さあ6分間周回レース、まもなく4分30秒。残り4分30秒で現在トップが鴨選手、赤白のマシン、後方2番手が蛍光レンジに白のマシンがチャン君、1秒差というところ。3番手争いはどなた、堀田塩坂は距離が空いたか、3秒差。さあレース残り4分10秒でアークラッシュ。さあこれで1位2位が最良かった。そこの出っ張りがもう鬼門ですね。さあ残り4分です。2分経過。トップこれでチャン君、2番手カモがこれで 2.2 秒、3番手は少し遅れて堀田塩坂かな。残り3分40秒、レースは残り3分40秒です。
さあトップ、おっとチャン君見捨てた。さあこれでカモが後方1秒切って 0.8 秒差。さあ面白くなってきたな。トップ争いだ。蛍光オレンジに白のマシンがトップチャン君、その後ろ赤地に白のマシンがカモ選手、1位2位の距離が 0.97。 あっと1コーナークロッシュ。さあこれで1位に入れ替わった。カモちゃん君今度は前後を入れ替えてのトップ争い。さあ計測ラインを取る2台、ストレート2台が1位に前、カモ後ろチャン君。レースは残り3分です。3番手掘った4番手潮坂。さあ注目はトップ争い、カモ VS チャン君。さあその差は1秒切って 0.5 秒差。さあ残り時間は2分40秒です。さあ半分経過しております。さあ後半戦6分間周回レース、残り2分まもなく30秒ですね。さあクラッシュがあった。さあこれでカモが抜けて2位チャン君との距離を広げた。さあそして3番手は堀田、4番手塩坂、 4.8 秒差ですね。堀田塩坂、レースは残り2分10秒です。さあ残り間もなく2分ですね。残り2分です。残り2分。これでカモがトップ、2番手チャン君 4.7 秒、堀田3番手、4番手塩坂、堀田塩坂が何気に 2.2 秒。さあまだまだ気を抜けない距離となっております。残り時間1分40秒です。レース残り時間1分40秒。さあトップカモこのままアドバンテージを守りきるか。 4.4 秒ですね。約半周弱の距離というところでしょうか。さあレースは残り1分20秒、残り1分20秒です。おっと堀田塩坂 0.7 秒。さあ今度は3番4番争いだ。さあ我慢大会ミスってはいけない。さあ堀田塩坂これで 0.3 秒差。さあ残り1分です。残り1分、クレバーですね。まだ1分ありますからね。ああしかし塩坂ミス。さあチャン君はトップとの距離 3.2 秒。さあちょっとトップカモ選手がラップマーカーに引っかかってペースが伸びない。これはチャン君チャンス。 3.8 秒差。残り30秒、レースは残り30秒。さあポジション争い一番近いところは堀田塩坂。残り時間は20秒です。残り20秒。さあラスト2周というところでしょうか。タクシャ残り2周、ここで残り10秒。さあファイナルラップに入っていく。さあ前車ファイナルラップ、堀田塩坂が 1.6 秒差ですね。タイムアップ。ゴールゴールゴール。はい、ではこれでーす。お疲れ様でした。トップゴールはカモ選手、2位チャン君選手、3位堀田選手でした。お疲れ様でした。いやいや、なかなか暑かったですね。6分間、皆さん熱い走行ありがとうございました。はい、では続きましてトリウムカップ決勝 C グループご準備ください。出走ドライバーは水越選手、今村選手、高橋選手、山室選手。あ、 C グループ8分します。ガチのね、そうやね、 C グループ8分しましょうか。公式戦の A メインは8分ですからね。はい、じゃあ C グループ8分でいきますわ。はい、では3番グリッド水越選手、4番グリッド今村選手、5番グリッド高橋選手、6番グリッド山室選手、スターティンググリッドにおつください。さあでは C グループはガチンコバトルの8分スタートいたします。スタート10秒前。
さあスタートしました。登竜門カップ決勝 C グループ、さあちょっとクラッシュ音が何度か聞こえましたが、トップ今村、2番手高橋、3番手山村、4番手水越。さあ素晴らしいですね、序盤戦1234がなんと1秒の間、おっと、さあ出っ張りクラッシュ、さあこれでちょっと戻れないか。トップ変わって高橋、2番手山村、3番手水越、4番手今村。さあ残り7分です、1分経過。すごいですね、素晴らしい。おっと、さあ入れ替わりがあった。さあこれで2番3番、ついて、さあ決して潰し合ってはいけない、最終残してくださいね。潰し合って喜ぶのは残った人だけやから。さあレースの方は残り6分15秒です。さあ序盤の2分が間もなく経過しようというところ。さあ1コーナークラッシュ、残り6分ありますから、あの6分後のゴールをイメージしてペースを作ってくださいね。ここがましらに前を追いかけるだけとか、後ろを突き放そうと逃げるだけやったらどうせミスるんで、じゃなくて6分間維持できるペースっていうのをこうイメージしながらレース作ってください。その前後車がいるので、ただただそれに追いつこうとかギリギリのラインを通ろうとかじゃなくて、ミスらない6分のペースをイメージして、残りは5分30秒ですね。5分30秒後に前でゴールするわけですから、その間に事故ってクラッシュしてポジション下げてたら、一つでもポジション上げるっていうことはできませんので、ペースをコントロールする、レースのペースをというのは、そのレースタイムが終わる時のゴールをイメージしてください。このペースで走って、その5分間、まあ残り5分間ですが、走りきれるのかっていう話ですわ。クラッシュするっていうことはオーバーペースなんで、残り5分でクラッシュしないペースで相手が逃げたのは、それはただただ相手が上手なんで、それは諦めても大丈夫です。一番最悪なのはクラッシュしてレースが終わることなんで、自分のポジションが維持できないことが一番最悪のことなんで。レース残り時間4分40秒です。順位はトップ高橋、2番手水越、3番手山村、4番手今村。ミスったら終わりなんで、別に前の車が離れていく、それは大丈夫です。自分のペースを維持することの方が、ミスらなければそれは仕方がないことです。さあ残り時間4分15、さあトップミスター、ここ落ち着いて、まだ4分ありますからね。ここで必死に前に追いつこうとする必要はないです。テール2ノーズになった時に一番嫌なのは、まあ、今強引にたまたまラッキーで行きましたけど、この後ミスランと走り切れば勝ちですわ。そのペースが維持できれば、後ろに突かれて一番嫌なのは、後ろの車がね、余裕しゃくしゃくで走られることが嫌なんですよ。もう必死に後ろの車が追いついてこようとしてる場合は、どうせミスらはるんで怖くないですもん。ペース作るっていうのはそういうことなんで、自分のペースを維持されることの方が後ろに疲れて怖いですよね。だからいかにどっしり走れるか、ライバルに嫌な、ライバルが嫌がる走り方っていうのは余裕を持って走られることなんで。さあレースは残り3分15秒、あとはもう野暮のかとは言わんと、レースを盛り上げていきましょうか。さあトップ水越選手、蛍光イエロー黒のマシン、2番手高橋選手が白のマシン、
残り3分。残り3分です。残り3分。あ、1秒差。1位水越、2位高橋、1秒差。そして2番手高橋、3番手山室。ここが 1.7 秒。今村が4番手、まだ食らいついて 0.6 秒差。さあ、レースの方は残り2分40秒です。さあ、最後の集中力。集中を切らしたものがクラッシュして落ちていく。残りが2分30秒です。おっと、さあクラッシュがあった。さあ転倒。それも想定してクラッシュ、前でクラッシュした車は避けなければいけない。残り2分20秒です。さあこういう時レース動きますからね。さあトップ水越、2番手高橋、1秒切って 0.8 秒差。さあ残り時間2分10秒です。さあまだまだレースタイムは残っている。3番手山室が後方 3.4 秒、4番手今村がその後ろ3秒。さあまだまだ各社ワンチャンありますよ。ミスさえしなければまだまだワンチャンある。レースは残り2分です。さあトップ水越、2番手高橋 0.7 秒差。3番手山室がその後ろ 3.8 秒、4番手今村は 3.6 秒。残り時間は1分30秒ですね。残り1分30秒。さあトップ水越、このまま逃げ切りたい。高橋が後方 0.9 秒差。3番手山室は少し間が空いたが 4.4 秒。今村がその後ろ変わらず3秒。さあ残り時間は1分15秒です。さあ注目はやはりトップ争い。さあ 0.5 秒差。1位2位の距離が近づいている。まもなくレースタイム残り1分というところ。さあ8分間の長い長い戦い、7分経過、残り1分です。残り1分。さあトップ争い、水越 VS 高橋 0.7 秒差。そして山室今村も 1.4 秒。3番4番も近づいてきていた。さあレーサーの、あっと、さあ高橋がミス。さあこれで水越余裕ができたぞ。 1.9 秒差。さあ残り30秒。残り30秒。レーサー残り、あっと1コーナーミスがあったのは今村選手か。さあ残りは間もなく20秒。トップ水越、2番手高橋、その差 1.4 秒差。さあこれで山室も単独3番手4番手今村、残り10秒。ファイナルラップだ。1位2位は 1.1 秒差。さあ水越最終セクション走り切りました。タイムアップ、ゴールゴールゴール、タレスト途中。はい、お疲れ様でした。皆さんナイスラン、トップゴール。水越選手に高橋選手さん、山室選手でした。お疲れさんでした。いやいや、8分ガチバトルでしたね。素晴らしいですね。ノービスクラスといえども非常にハイレベルなレースでした。はい、じゃあすぐ D グループ行きますんで、はい、ご準備ください。はい、 D グループの方ご準備ください。さあ D グループは、GP6 クラスチャンネルで争われます。はい、では、1番グリッドからお付きください。1番グリッド片山選手、2番グリッド高橋選手、3番グリッド水越選手、4番グリッド鴨選手、5番グリッド塩坂選手、6番グリッド堀田選手、7番グリッドチャン君選手。以上7台グリッド、スターティンググリッドお付きください。はい、じゃあ決勝は4分間ですね。 D グループ GP6 クラッシャー寮で争われます。決勝4分間レースです。ではスタート。スタート10秒前。最後尾まで下がって、はい、 OK です。そうそうそう、案外ね、最後尾まで下がってもごちゃごちゃを落ち着いて見れるから。はいはいはい、はい、ここからね、レースタイムまだまだ3分40秒、まだまだ残ってますよ。落ち着いていきましょう。単独ミスをしないようにね。さあトップは水越選手、蛍光イエローですね。2番手高橋選手が
白宇治抹茶、そして3番手はおっと、さあトップ入れ方、さあこれでトップ高橋選手、2番手水越選手、3番手かっちゃん、4番手鴨選手、5番手ちゃんくん選手、6番手塩坂選手、7番手堀田選手、残り3分、さあ残り3分です、1分経過、残り3分、さあレースタイムはまだまだ残ってますから焦る場面ではないですよ。さあトップ高橋、2番手水越、3番手かずちゃん、4番手かも、あっと転倒、さあこれで2番手かずちゃん、3番手水越、4番手かもが飛んで戻ったラッキー、勢いでしたね今。ちゃんくん5番手、6番手堀田、7番手塩坂、さあいいですよ、各社それぞれ生き残ってます。さあレース残り時間は折り返し戦の2分です。4分間周回レース、残り2分、さあ決勝 D グループは4分間周回レース、トップ高橋、2番手片山、3番手水越、4番手鴨、5番手ちゃんくん、6番手堀田、7番手塩坂、おっとさあ水越はポジションキープですね、ミスがあったがポジションキープ、さあ残り時間は1分30秒です、残り1分30秒、さあ依然トップ白抹茶グリーンの高橋、現在計測ラインストレートを走っていく、2番手はカズちゃんですね、グリーンのマシン、3番手に蛍光イエロー黒が水越選手、4番手赤白鴨選手、5番手、シルバー黒ちゃんくん、6番手青白堀田、7番手白赤塩坂、残り60秒、さあレースは残り1分です、残り1分、さあ4分間周回レース、3分が経過しまして残り1分、さあトップ高橋このまま逃げ切るか、2番手との距離はかなり余裕があるか、さあカズちゃん後方 5.3 秒ですね、水越選手がその後ろ 3.5 秒、4番手カモ選手がその後ろ 3.2 秒、チャン君3秒後、さあ残り30�秒、ラスト30秒、さあこれは高橋前はクリアだ、何もなければそのままゴールできそうだ、さあ残りは残り10秒ですね、残り10秒、さあ登竜門カップ決勝 D グループ間もなくゴールタイム、さあここで次からゴール、高橋トップゴール、塩坂堀田カモゴール、レース続行中、レース続行中、まだですよ、レース中ですよ、はい、停車ゴールです、お疲れ様でした、トップゴールは高橋選手に片山選手、3位水越選手でした、はい、お疲れさんです、以上にて本日登竜門カップ終了です、また来週よろしくお願いいたします。